能登半島地震の被災地に向けて県内からさまざまな支援が始まっています。県警は7日に機動隊員ら26人と瓦礫を撤去するためのショベルカー1台などを石川県珠洲市に派遣しました。被災地区での安否確認や行方不明者の捜索に当たったということです。また県庁には今日から義援金を受け付ける募金箱が設置されました。募金箱は県庁内の3カ所のほか、国東や佐伯など5つの総合庁舎に3月まで置かれています。義援金はすべて日本赤十字社を通じて石川県などに届けられ、被災者の支援に充てられます。ここからは記者の深掘り。今日の担当は新岡さんです。はい、お伝えします。能登半島地震の発生から今日で9日、今大分からできる支援について見ていきます。まず義援金の窓口ですが、日本赤十字社ではウェブサイトに振込先の口座情報を掲載しています。赤い羽共同募金では口座振込のほか、クレジットカードによるネット決済もできます。そして現金だけではありません。ドコモの D ポイントや T ポイントは1ポイント1円で寄付することができます。またふるさと納税でも支援することができます。返礼品を希望しない寄付の場合、全額が自治体に届けられるそうです。次々と支援が寄せられまして、これまでにサトフルではおよそ6億8000万円、ふるさとチョイスではおよそ9億円が集まっています。個人で物資を支援することが難しい今、こうした形で何かできることをっていう思いがこの数字に表れてますよね。はい、どんどんと、額がこの大きくなっていっております。はい、ただその一方で人の善意につけ込む義援金詐欺には注意が必要です。今回の能登半島地震でもX などの SNS で被災者を装い、PayPay の残高を受け取るという詐欺行為が実際に確認されています。また熊本地震など過去の大地震の際にも、被災地ではないところでボランティアを名乗る女性から募金を求める不審な電話がかかってきたり、市役所のものだと名乗る人が自宅を訪れ義援金を求めたりという詐欺がありました。県消費生活センターの村上美香子さんは、公的機関が電話や訪問で義援金を求めることはない、信頼できる公的機関か確認してほしいと話しています。今のところ大分では能登半島地震の義援金詐欺に関する相談はないそうですが、こういった災害に便乗した詐欺には注意してください。